はいどうも1年ぶりになりましたね。今年はちょっと受験とかいろいろあって動画投稿できなかったんですけど、今年からもちょっとずつまた再開しようと思います。今日ちょっとセブンに行ったらですね、面白い1つのお菓子があって、それをちょっと買ってきたので紹介したいと思います。それがこちら、ベビースターラーメンの期間限定、復刻版ですかね。それが売ってたのでそれを買ってみました。でここに辛口スパイシーチキンって書いてあるので、それもちょっと気になりますね。でこれが新しく来たやつで、これがみんなが見たことある普通のベビースターラーメンですね。だからこの2つをちょっと食べ比べしてみようと思います。じゃあまず普通じゃない方から、この辛口の方、コップに開けて、じゃあこの次こっちもコップに開けて、こっちが普通のベビースターで、こっちが辛口スパイシーチキンの方ですね。若干色がこっちの方が濃い気がしますね。赤いというか赤みが少し入ってますね。でちょっと味の方、まず辛口いや普通のノーマルからまずいってみましょう。いつも通り食ったことある味ですね。では次これを辛口の方を食べてみたいと思います。確かに少しだけ辛いかなっていうぐらいですね。でも辛いわ。普通のよりは確かに辛いですね。僕は辛いのが好きなので、この2つだったらこっちの方が好きですね。でも期間限定商品なので、スコッチの味しか出てないと思いますけど、また買いたいと思います。うまい。ぜひみんなもこっちもうまかったよっていうことだけ伝えておきます。で個人的にこっちの方が好きです。